أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين 後に起きたいくつかの出来事を話していましたが、その中の一つが、大麻族との和解についてです。大麻族はメディナからシリアの道中にある町であり、メディナからはおよそ 400km 離れた場所に位置していました。大麻族がカイバル、そしてクラーンの谷に関する情報を得ると、彼らはムスリムに対するいかなる敵対行動を停止し、和解を申し入れたのです。すると、聖なる元首サララウレイワラサラムがそれを受け入れて、そして大麻のユダヤ人たちにそれぞれの自治を与えたのです。自分の場所に居住し続けていく。その際、ファジャルの礼拝が遅れて捧げられたことに関する記述もあります。ハズレタ・ブフレラからの伝承によりますと、聖なる元首サララウレサランは、カイバルの戦いから帰還すると、聖なる預言者は一晩中歩いており、そして眠気が襲うと、聖なる預言者はメディナの近くで近辺で野営を張りました。そしてハズレト・ビラーにこう要望しました。夜の礼拝を守りなさいと。つまり、礼拝の時間が来たら起こすようにと命じたのです。そして、ハズレト・ビラールは起き続け、そして起き続けるために礼拝をずっと捧げ続けていました。そして聖なる元首と教友たちは、眠っていました。そしてファジャルの時間が近くになると、ハズレト・ビラールは、太陽の方を向きながら、休息をとっていると眠ってしまい、そして彼は自分のラクダにもたれかけて眠っていました。その間、聖なる元首が目を覚まし、そうすると、ハズレト・ビラール、そして教友たちも、日射光によって目を覚ましました。聖なる元首はまず起きて、そして心配になり、そしてこう述べられました。ビラールよ。ビラールはこう言いました。聖なる元首よ。どうやら私の魂もあなたの魂を握っている存在が止めたようだと。すると聖なる元首はこのように述べられました。ここから出発するように命じられ、そして、教友たちはしばらく別の場所へ移動し、そして聖なる元首サラサランは沐浴をし、ブーズをして、そしてハズレット・ビラールにこのように命じられました。彼がイカーマを呼び上げ、そして聖なる元首はファジャルの礼拝をみんなで捧げたのです。つまり聖なる元首は泊まっていた場所で捧げではなくて別の場所に移動して合同礼拝を捧げたのです。そして捧げ終えると聖なる元首はこう述べられました。礼拝を忘れてしまったら、すると思い出したときにすぐ捧げるようにしてくださいと。なぜかというと、神様は礼拝を神様のジカルのために確立しないと、遵守しなさいと述べているからです。そしてファジャルの礼拝を時間
遅れて捧げたことに関する記述がいくつかあります。フデイビアの時が起こった、あるいは別の戦いの際にこの出来事が起こったとされていますが、しかし、出来事が一つで別の戦いで発生したと。しかし、神のみが熟知したまいます。そしてメディナからのメディナへの期間中、教友たちは大声でタクビールを唱えていました。このことに関して、ハゼルト・アブ・ムサ・アシェリーがこのように述べています。メディナへの期間中、人々はある谷へ登り、そして大声でタクビールを唱えました。アッラーフアクバル、アッラーフアクバル、ラーイラハイララと唱えたのです。すると聖なる預言者サラサラもこのように述べられました。声を弱くしてください。あなたは別に誰か遠い人に呼びかけているわけではありません。神様はあなたのことをすべて聞いています。ですから、声を低くするようにしてください。あなた方が唱えているそのお方というのは、よく聞きたまうお方であるあなたとそばに常にいるのです。そして、伝承者によると、私は聖なる預言者のラクダの後ろにいましたが、彼は私の声を聞いて私はこう言っていました。ラホーラワラクワタイラビラ。これを唱えると、私はラホーラワラクワタイラビラと唱え、そして聖なる預言者は私の声を聞き、私にこう述べられました。アブドゥラ・ビン・キャシオ。私ははい、ここにいますと言いました。ハゼタブ・ムサ・アシリがですね。ハゼタブ・ムサ・アシリがそのように述べました。そして私はこう述べました。はい、私はここにいます。聖なる預言者よ。すると聖なる預言者はこう言います。私はあなたに天国の財宝の一つのうちの中の宝を教えましょうかと。すると、はい、ぜひと言いました。私にぜひ教えてくださいと。すると、聖なる預言者はこう述べられた。ラホーラワラクワタイラベラ。これを、つまり人間には何の力もないと。悪から自分を守る力もなければ善をなす力もない。しかし全ては神様に、機会に与えられることによってできると。このように聖なる預言者は述べられたのです。つまりこれは非常に優れた素晴らしい文言であると。そしてそれを人と神と近づける文言であると述べられたのです。するとメディナへの旅は続き、そしてイスラム軍はヒジュラ歴7年のムハラムの月にカイバルを抜けて出発しましたが、神様が大きな成功を与えられて成功を収めて、そしてサファルの月の最後に、あるいはラビュラウバルの上旬にメディナへ到着しました。カイバルにおける聖なる預言者サラサラムがとどまった日数において様々な説があり、ハズレタ・バースはカイバルに6ヶ月とどまったと述べていますが、この間、聖なる預言者は礼拝を合同で捧げていたと言われており、あるいは別の説は40日間とどまったとしている説があり、40日間とどまった説というのが有力とされています。カイバルの征服の後、ムスリムにとって有利なことがたくさんありました。その中の一つが、アラブの特に周辺の部族、彼らはムスリムと敵対していましたし、様々な策略を練ってムスリムを陥れようとしましたが、彼らはおののき、和解を申し入れるようになったのです。標準する部族もあれば、和解も申し入れて、このようにムスリムたちは政治的に強くなるきっかけとなったのです。そしてカイバル征服勝利のもう一つの影響は、アラビア半島におけるユダヤ人勢力の皆無となったということです。そのカイバルという地がアラビア本島においてユダヤ人の政治的にも軍事的にも本拠地だと思われており、そして彼らは特にイスラムに対する様々な敵対行動をしていたのです。そして他の部族の支援もしていたのです。そして3つ目の大きな影響は、メディナにおけるムスリムたちの経済状況が良くなったということです。ハズレット・アイシャ、ハズレット・アブドゥラ・ビン・ウマル、そして他の教友たちからの
伝承によりますと、カイバルの勝利によって、私たちはお腹いっぱいご飯を食べるようになった。それまではお腹いっぱい食べることすらできなかったということです。カイバルの後、カイバルの勝利の後、ムスリムたちは多くの食料を手に入れることができ、彼らは、ムハジルーンはアンサールの共有に、借りていたものをすべて返したのです。そのアンサールの共有が、ムハジルーンに与えていたものをすべてムハジルーンが返すことができたのです。この時、ハゼルト・アナスからの伝承がありますけれども、その詳細がすべて述べられています。彼によりますと、ムハジルンたちがメッカからメディナへやってきたとき、彼らはその時何も持っていませんでした。そしてメディナのアンサールたちは家畜やら土地やら多くのものを持っていました。するとアンサールたちはそれをムハジルンの間に分配したのです。彼らは自分たちの、果物の年間生産量の半分をムハジルンの兄弟たちに与えていたのです。ハゼルト・アナスの母は、夏目氏の木を聖なる預言者に、授けており、そして聖なる預言者もそれをエイマンに与えたのです。そしてカイバルの、ムハジルンたちがそれをすべてアンサールに返すと、聖なる預言者もハゼラト・アンナスの母にその夏目足の木を返したのです。ハゼラト・アンナスによりますと、私がハゼラト・エイメンに、この木が私たちに戻されたから、しかし彼女はこう言いました。私は決してそれを受け取りません。私はこれを聖なる預言者に、譲渡したのです。彼女は聖なる預言者に対する愛があったので、私は決してこれをすると、ハゼルト・アナスの言いき聖なる預言者に全てを話しました。すると聖なる預言者サララサラは、ハゼルト・エメにこう述べました。イマンよ。この木を、私はあなたのこの木の代わりにあなたにいくつかのものを、いえ、これはあなたが私に与えたので、すると聖なる預言者は10倍にして木を授けて、それをハゼルト・アナスに返上したのです。歴史にはある戦いに関するザートルレカという戦いが発生しました。この戦いをガズワ・バヌ・サラバ、ガズワ・バヌ・アマールとしても知られています。なぜかというと、これらの部族が攻撃を仕掛けてきたからです。なぜザートル・アジーブとも呼ばれています。なぜかというと、この戦の際、様々な不思議な出来事、奇跡が起きたからです。この戦の名前がザートルリカと言われる理由の一つは、その地域に山か、森林があり、それがザートルリカと呼ばれていたから、この戦もザートルリカと言われています。また別の理由もあり、ハゼルト・アブ・ムサ・アシェリがそれを述べていますが、教友たちは乗り物がなく、彼らも6人が1つの乗り物を順番に乗っていた状態でした。そして荒野を歩いてきたことにより、石が多い砂利道だったので、教友たちの足は傷ついており、彼らは古い衣服を足に巻きつけて歩き続けたのです。ハゼルト・アブ・ムサ・アシェリ自身も足が負傷しただけではなくて、爪ですら怪我していたのです。なぜかというと、衣服をレカーと呼ばれていたため、この戦はザートルレカーツなどと言われています。このように様々な名称があります。また別の箇所では、この起きたこの戦が発生した場所、その場所には様々な色があり、つまり様々な色の馬がいたとか、あるいは様々な色の旗があったと、あるいは衣服をつなげた旗が作られ、このように様々な伝承があるためザートルレカーと言われています。あるいはこれらすべてのことがあったのでザートルレカーと言われていたとも言われます。この戦のサラトルホーフとも呼ばれています。なぜかというと、この戦でサラトルホーフが捧げられたからです。発生時における様々な説があり、4年か、ヒジュラ歴4年か5年に発生したというのは、ハズデ・イブネ・ヘシャームは、イサークの
説を採用し、ヒジュラ歴4年に発生したとしています。しかし、イブネ・サードはヒジュラ歴5年としています。イマン・ブハリは信憑性の高い説を有利し、ヒジュラ歴7年、カイバルの戦いの後に発生したとしています。なぜかというと、ハズレト・アブ・ムサ・アシャリがこの戦に参戦していたからです。なぜかというと、彼はカイバルの戦いの後にムスリムになったわけですから、ヒジュラ歴7年の説が、ヒジュラ歴7年カイバルの戦いに参戦したため、ハズレト・アブ・ムサ・アシャリは、ヒジュラ歴7年とするのが、合理的だと思われます。アザミザ・バシール・マサーはシーラト・カトン・ナビーン、つまり次長において様々なことを述べていますが、彼もヒジュラ歴7年カイバルの戦いの後にこのガズワイ・ザートルカーが発生したとしています。発生したもう一つの理由は、ナジャトの地域において強盗団が暗躍しており、旅人を困らせていました。彼らは一箇所にとどまらず随時移動していたので、捉えるのが非常に困難であり、聖なる元首は制圧することにし、そしてこの戦いが発生したもう一つの理由は、ある旅人が貿易のためにメディナにやってきて、メディナの人々は彼から様々なものを買いました。すると彼はムスリムに対してこう言いました。アンマール族とサルバ族があなた方に攻撃を仕掛けようとしていると。彼らは軍団を形成し、あなた方に攻撃を仕掛けようとします。聖なる元首がそれを知ると、聖なる元首は、すぐに代理を任命し、出陣の準備をし、ハズレト・アブ・ザル・ガファリを自身の代理に任命し、そしてイブネ・ヘシャームなどの歴史家によっては、ハズレト・ウスマンが代理に任命されたということです。そして聖なる元首は教友たちを引き連れて出陣しました。そして戦の状態についてさらなる詳細があります。聖なる元首サララレサランは、メディナから400名、あるいは700名から800名の兵を率いて出陣し、そしてシュクラの谷に到着しました。そして、シュクラの谷はメディナから2日離れた場所に位置、そこに1日とどまり、そして様々な詮索活動をし、部隊がそれぞれ情報を集めて帰ってくると、誰も見ていないということを報告しました。そして足跡も見受けられないと。するとその後、聖なる元首サラサラは出発して、ナカルという場所に到着しました。ナカルはメディナから60キロあたりに位置する場所であり、そこに部族を発見しましたが、女性や子供しかいませんでした。すると、女性や子供は拘束され、あるいは歴史家によっては女性と子供は拘束されていないとしていますが、ベドウィンの男性たちは山のふもとへ逃げていきました。彼らは山の頂上からそれを見ており、つまり女性と子供は残りましたが、男性たちは山の頂上に行き、動向を静かに見守っていたのです。ハゼ・ジャベルからの伝承によりますと、聖なる元首サララレサラは、ナカルという場所からザートルカへ向かい、そこにはガトファン族がいました。ガトファン族と対峙しましたが、戦闘は発生せず、お互い対峙した状態で、お互い動向を見守っていたのです。そしてお互いがいつ攻撃されるかわからない状態になり、いつでも敵側から攻撃を受ける心配があったので、その時、礼拝の時間が訪れ、聖なる元首サラサラン、サラトルホーフを捧げたんです。つまり、何人かがまず一つ目のラカッタに何人かが参加し、そして彼らが持ち場に戻って、そして持ち場にいた人たちがやってきて一緒に礼拝を捧げて、これに関してスーラトニサー章にもこのスラトルホーフに関する記述がありますが、つまりこのような恐怖の状態、緊急時における礼拝がどのように捧げるか明確に載っています。ベッキーという歴史家はハズレ・ジャーベルの伝承を採用していますが、聖なる元首サラサラゾホルの礼拝を捧げ、そして偶像崇拝者たちはムスリムたちを攻撃することを決めていました。そしてその後、
ある礼拝があり、その礼拝は、大天使ガブリエルが聖なる元者のもとへやってきて敵たちの企みについて知らせました。つまり彼らは次の礼拝の時に攻撃することに決めていたのです。聖なる元者サラサラムは、その今年の聖なる元者サラトルホーファアッサルの礼拝時に捧げたのです。イブネ・イサークという歴史家によりますと、これが聖なる元者が引率した最初のサラトルホーフであったということです。そのブハーリーの解説者であるによりますと、サラトルホーフについている様々な説があります。まどの月に何年にその掲示されたのかについて、ザトルカーの戦があった時にサラトルホーフが捧げると。そしてこの説がいつ掲示されたかについて学者たちの意見の相違があります。5年、6年、7年とする説もあり、そしてまたサラトルホーフはバドル・モウーの戦いの前にすでに捧げられたと。ヒジュラ歴4年のシャワールの月に捧げられたとも説があります。この際、ある人物が教諭を襲ったという説もあります。聖なる元者サレラ・ラッサラムは夜ある場所に留まっていた時、風が強い夜でありました。聖なる元者は教諭たちに、今晩誰が、夜中警備をするのかと問うと、ハズレタ・バービン・ビシェ、ハズレタ・マービン・ヤセルが立ち上がり、私たちが、一晩警備をすると。すると彼らは谷の上に座り込み、ハズレタ・バービン・ビシェルがハズレタ・マービン・ヤセルにこう言いました。まずは私が警備をしますが、あなたはその間仮眠を取ってください。そして、残りの夜は私が仮眠を取りましたが、あなたが警備をしてください。すると、ハズレット・ヤッセルは眠りに落ち、仮眠を取っているハズレット・バービン・ビシェルは礼拝を捧げ始めたのです。彼が礼拝を捧げているとき、すると夜中、敵側の一人が彼らを発見したのです。彼は谷の上で誰かが動作をしているのを発見し、彼らはすぐにムスリムが警備をしているのとに気づきました。見張り番をしていると。すると彼はすぐさま矢を放ち、これは敵であると認識したのです。ハズレット・アバービン・バシェルの体に矢が当たり、ハズレット・バービン・バシェルはその時礼拝を捧げており、すぐに矢を引っこ抜いて捨てたのです。彼は礼拝を中断せずに捧げ続けて当たった矢を引っこ抜いて、そのまま礼拝を削る。すると彼は二つ目の矢を放ちました。その矢も彼の体に直撃しましたが、それを引っこ抜いてその矢を捨てました。そして三本目の矢を放ったとき、ハザタ・バーディン・ビシェルは出血多量により礼拝を捧げ終えると、ハザタ・マービン・ヤセルを起こして、すると彼がすぐにもう一人の人物を見ると逃げていきました。ハザタ・マービン・ヤセルは彼が負傷しているのを見ると、なぜあなたは私を起こさなかったのか。それで彼は言いました。私は礼拝でカハフの朗読をしている私はそれを中断したくなかったのです。これは本当に彼らが持っていた特別な神様との絆と誠意であるのです。彼らは絆など全然気にしなかったのです。また別の伝承などによりますと、ハズレタ・マービンにヤセに矢が直撃したという説もあります。15日間のこの遠征の後、聖なる元者たちはメディナへ帰還し、そしてジュラール・ベン・ソラッカという人物をメディナの派遣し、そしてムスリムたちが無事に帰還したということを知らせたので、いち早く、ハズレット・ジャベルからの伝承によりますと、聖なる元者サララッサラは、サラーという場所に到着したいという、これはメディナから3マイル離れた場所にありますが、ラクダを屠殺するように命じられ、そしてその日は一日中そこに留まり、ムスリムたちも一緒にいました。そして聖なる元者は夕方になった時、メディナへ帰還して、そして教諭たちも同行したのです。この戦において様々な奇跡も起こりました。それも前述しましたが、
これは奇跡の戦とも言われています。まず一つは有名な出来事ですが、ある人物が敵が聖なる元首に剣を突きつけたという出来事が発生しました。ハズル・ジャベルからの伝承によりますと、聖なる元首と共にナジャトの地域に戦に出かけました。そこは谷に休息をとっているとき、すでに昼になっていたので、教友たちも木の陰に座りながら休息をとっていました。すると聖なる元首はある木の下で休息をとっておられました。そして聖なる剣を木の枝にかけていたので、ハズル・ジャベルによりますと、私たちはしばらく休息をとり、すると、聖なる元首が私たちを呼んでいるのを聞きました。私たちはすぐさま彼の元へ行くとすると、あるベドウィンの男性が聖なる元首と共に座っておられました。聖なる元首はこう述べる。彼は私の剣を取り上げて、私はその時眠っていました。私が目を覚ますと、彼の手に剣があり、そして彼はこう言いました。誰があなたを助けてくれる人はいるのでしょうか。彼はこう言いました。アルラーと言いました。そして彼は剣を鞘に収めたのです。聖なる元首は彼に対して何の処罰も加えませんでした。この人物はゴーレス・ベン・ハリスとも言われていますが、ゴーレクとも言われています。ゴエレスとも言われています。この人物に関しては、後にイスラムを受け入れたという説もあります。そしてイスラムは受け入れず、その代わり、決してイスラムに対するいかなる敵対行動もしないと誓ったともされています。聖なる元首サラサラン、もう一つ出来事がありました。すると、ドゥスールという人物が聖なる元首を襲おうとしたことがありました。何人かの学者たち、この2つの出来事は1つであると。あるいはこれは別々の時、時期に別々に発生したという説もあります。ドゥスールがヒジュラ歴3年、ガトファン族との戦いの期間中に発生したという説があります。部族敗者たちが聖なる元首サラララサランが一人で休息にとっているのを発見すると、彼はドゥスールの元へ行き、彼はこの部族のリーダーであったのです。部族敗者たち彼に今、聖なる元首は一人であり、ですから彼を襲撃するのはあなたのするべきことだ。すると、ドゥスール自身がある説によりますと、聖なる元首が一人で休息をとっているのを発見すると、今この時私がムハンマドを、討ち取らなかったら神が私を滅すると。彼は自分の剣を持ち、聖なる元首のもとへ向かっていき、彼は聖なる元首そばへ行き、そこで立ち止まったのです。そして彼はこう言いました。今この時、誰があなたを助けてくれるのですかと。すると聖なる元首は落ち着きながらアルラが私を助けると。すると彼はひざまずいてしまい、剣も手から落ちてしまったのです。すると聖なる元首はすぐにこの剣を拾い上げて彼に突きつけてこう言いました。では今誰が私からあなたを救ってくれるんですか。するとドゥスールはこう言いました。ラーアハド。私は誰も助けること。そして私は証言します。アルラの他に神はなく、そしてムハンマド・サララ・サラは神の預言者であると。彼はこう言いました。神に誓って私は決してあなたに反するような行為、行動などはしないと、反逆的な行為はしないと誓ったのです。そして聖なる元首は彼の剣を彼に返し、そして別の伝承にあると、ドゥスールは彼に、聖なる元首に向かってこう言いました。神に誓って、あなたは私に恩を施しました。すると聖なる元首はこう言いました。アナハコビザーリカミンカ。私はそうしなければならないと。恩を施すことが私のすべきだと。そしてドゥスールは自分の民のもとへ戻っていったのです。しかし彼は180度変わっていました。彼は自分の民だめに布教を始めていたのです。ドゥスールはあったことをすべて話し、どのように私が地上に落ちてしまったのか。すると私はそこに非常に背の高い人物を見たので、私が剣を持っているとき、私はそのように背の高い人物がおり、彼が私を押し倒して、私は尻餅をついてしまい、
そしてこれは人間ではなく天使だと気づいたのです。その時私はすぐに決めたのだ。アルラの他に神はいないということに気づいたのです。そしてムハンマド・サララサラは神の使いであると。神に誓って、私はこれから決していかなる敵対行動もしないと。すると彼は自分の部族にタブリーグを始めたのです。これも述べられています。ある鳥に関する出来事ありました。ハズル・ジャベルからの伝承によりますと、私たちは聖なる現象と共にいました。すると、共有の一人が小鳥を持ってきて、そして聖なる現象はそれを見ていました。すると、その小鳥の父が、その中の一つの父が、自分、その鳥が、この小鳥を持っていた共有の前に自分の身を、落としたのです。そこに落ちて、えーすると彼はこう言いました。私は人々を見て、非常に驚いて、なぜその鳥が自分の身をこの人の前に捧げたのかと、聖なる現象はこう言いました。あなたはこの鳥について驚いているのですが、なぜから自分の子供のために命を捧げようとしているのか。あなたは彼の子供を捕らえたのです。ですから子供を解放させるために自分自身をあなたの身を挺したのです。神に誓って、この鳥以上にあなたの神はあなたに慈悲をかけるのです。また、また、ある精神的な病を患った子供を治癒したという出来事もあります。ハズル・ジャベルからの伝承によりますと、私たちは聖なる元者サララサランと共にガズワイ・ザートル・レカーに向かって出陣し、ある女性が子供と一緒にやってきて、神の使いを、どうやら彼は悪魔に取り憑かれていると。つまり錯乱状態になることがあると。すると聖なる元者は彼の口を開けて、その中に少々の唾液を入れたのですと。そしてこう唱えました。神の敵を、ここから離れさいと。私は神の預言者であると。この言葉を3回唱えて、そして子供を連れて行きなさいと。もう決してこのような状態、錯乱状態になることはないと述べたのです。また3つの卵に祝福があったという出来事もありました。ダチョウの卵であり、ハドル・ジャバルからの伝承によりますと、ザーテル・リカの道中、ウルワビン・ゼードが3つのダチョウの卵を持ってきたのです。すると聖なる元首はこう述べます。ジャベルよ。この卵を作りなさいと。すると私はその卵を調理し、そしてあるお皿に入れて持ってきました。盛り付けて。するとパンを探しましたが見つからず、聖なる元首サラサラムと教友たちは、パンをなしにこの卵を口にし、そして皆がお腹いっぱい食べたのです。お腹いっぱいになったにもかかわらず、最初に盛り付けられたような状態で卵があったのです。つまり減っていなかったのです。そして、先に向き出発したのです。この際、あるラクダの出来事もありました。ハズル・ジャベルからの伝承によりますと、私たちがガズワイ・ラトルレカーの期間中、それとハルラという場所に通っていると、あるラクダがやってきて、ラクダが泣きながら何かを唱えていました。それと聖なる元者はこう述べられました。このラクダが何言ったかをご存知ですかと。彼は自分の飼い主に関して苦情を述べていたのです。この飼い主はこのラクダにひどいことをしており、そして重労働を課したにもかかわらず屠殺しようとしていると。ジャベリよ、この飼い主を連れてきなさいと。すると私はこう言いました。私は彼の飼い主を知りませんと。すると聖なる元者はこう述べました。このラクダが飼い主のもとへ連れてってくれると。するとそのラクダは飼い主まで連れてってくれたのです。すると私は飼い主を聖なる元者のもとへ連れてきて、するとラクダについて話しました。すると聖なる元者はこう述べられました。このラクダを私に売ってくださいと。すると彼は聖なる元者にこのラクダを売ったのです。そして聖なる元者は放牧させたのです。この際、ハズレ・ジャブルのラクダがどこか行ってしまったと。夜中、ラクダがどこかに行ってしまい、私は聖なる元者のそばを通ると、聖なる元者何があったのかと問うと、神の使い、私のラクダがどこか行ってしまいました。
するとあなたのラクダはある場所にいるのでそこ行きなさいと聖なる原者。私そこ行きましたがラクダはおらず帰ってきて、私はまた聖なる原者に来る。すると聖なる原者はまたあの場所に行き、皆さん、彼は再度行きましたが、ラクダは発見です。また帰ってきました。すると聖なる原者は寛大にも、では一緒に行きましょうと。すると聖なる原者と一緒に行き、私はラクダのそばへ行き、ラクダを私に授けてくれたのです。また非常に怠けたラクダに関する記述もあります。アドル・ジャベルからの伝承によりますと、聖なる原者サラザルサラムと共に私はいましたが、私のラクダが疲れてしまい動こうとしません。すると聖なる原者は私のもとへ来て、ジャベルよ。はい、神の原者よ、何があったのか。私はこう言いました。私のラクダがもう怠けてしまい動こうとしません。私はどんどんと離れていきます。すると聖なる原者は水がありますかと。すると聖なる原者は水の持ってくると器の中にと。すると聖なる原者それに息を吹きかけて、そのラクダの背中に水しぶきをかけたのです。すると聖なる原者は杖を渡しなさいと言いました。すると私は杖を渡して、すると聖なる原者は何度かラクダを叩き、そして引っ張ったのです。杖でつついたのです。さあ乗りなさいと。そしてハズル・ジャベルはラクダに乗り、するとラクダには力がみなぎっており、非常に素早く走るようになったのです。すると私は聖なる原者と並行して歩き、聖なる原者は私と話し始め、あなたは結婚しましたかと尋ねました。すると私は、はい、私はしました。未亡人と結婚したのですかと、はい、私は未亡人と結婚。あなたはなぜ若い女性と結婚したのかと、あなたはまだ若いと見受けられます。それと私はこう言います。私には小さな妹がたくさんおります。ジャベルの父親はオードの戦いで殉教していたので、7人の彼には娘がおり、彼には7人の妹たちがいたのです。それと私は結婚するときに、この妹たちのも気を使ってくれるような女性が必要だと思っていたからです。すると聖なる原者はこのように述べられました。あなたはもうすぐ家に到着することでしょう。到着したとき、懸命に物事を進めなさいと助言したのです。そして聖なる原者はこのように述べられました。あなたはこのラクダを売りますかと。はい、私は売りますと言い。すると聖なる原者が少しばかりの金塊を渡して、そのラクダを買ったのです。私は次の日、メディナに到着し、私はモスクへ行くと、聖なる原者がモスクの扉にいました。聖なる原者は今到着したのか。あなたはラクダをここに置いて2つのラカと礼拝を捧げなさいと。そして私は2つ礼拝を捧げると、聖なる原者はハズレテ・ベラーにこう言いました。1つの金の金塊を、つまり道中で決めた分の金塊をハズレテ・ベラーは多めにハズレテ・ジャーベルに渡して、そして聖なる原者は再びジャーベルを私のもとへ呼なさいと。私は心の中で、聖なる原者が私にラクダを返してくれて、すると聖なる原者は、ラクダもと受け取ってください。この金塊もあなたに授けますと。つまり聖なる原者はラクダが返されて、もしかしたら、受け取ったものを返さなければならないということでしたが、金塊を返すこともなく、ラクダも聖なる原者が返してくれたのです。そして水が増えたことに関する奇跡もありました。ハズレット・ジャベルからの伝承にありますと、この戦いの最中、ある時聖なる原者サララルサランは、ジャベルよ、ブーズ、沐浴のために呼びかけなさいと。すると、人々に私はブーズするように、礼拝前に沐浴するように発表しました。すると私は聖なる原者に、私たちにほとんど水が残っていませんと。すると聖なる原者はこう言いました。あるアンサールの教諭のところへ行き、彼の水筒に水が入っているかを尋ねなさいと。すると私は彼のもとへ行き、すると彼の樽の中には、持っていた樽の中には、わずかばかりの水が残っていました。
そしてそれを器に移そうとすれば乾いてしまいます。つまり、樽から水を出すと難しかったのです。私は聖なる原者のところへ行き、こう述べました。聖なる原者よ。この樽にはほとんど水がありません。もし、注ごうとすれば、ほとんどが乾いてしまうと。すると聖なる原者はその樽を持ってきなさいと言い、私の樽を聖なる原者のもとへ持ってき、聖なる原者は樽を手に持ち、何かお祈りを唱えて、えーそして自分の手で樽を押して、それを私に渡したのです。ジャベリよ。大きな、さらなる大きな樽を持ってきなさいと。すると私はその大きな樽を持ってきて、聖なる原者は自らの手を、その大きな樽の中に手を入れて、広げ始めたのです。それに手を広げて、その樽を置いて、まずはその水と広げて、手をその樽に置き、私の手にその水をかけなさい。そしてビスミルラと唱えさせ残っているわずか数滴の水を。すると私はその数滴の水を聖なる原者の手にかけてビスミルラと唱えてたんだと。すると聖なる原者の指からその水が出始めたのです。そして、樽がいっぱいになりました。するとジャベルを聖なる原者を飲みました。水が必要な人を呼びなさいと。すると人々は水を飲み、お腹いっぱい飲んだのです。そして他にもまだ飲んでない人はいますかと尋ねると、すると聖なる原者はその樽から水を引き抜き、まだ樽には多くの水が残っていたのです。そして聖なる原者、サララサラム、このように多くの奇跡があり、それについて約束されたメシアはこのように述べています。ラカーの境地に到着すると、人間の力では考えられないような技を発揮するのです。例えば、聖なる原者、サララフレイワラサラム、バドルの戦いにおいて、ある砂利を拳一杯掴み、それを投げると、そのお祈りの祝福によって、そして彼は自らの精神的な力によってその砂利を投げて、すると敵軍に対して大きな効果を発揮し、目にその砂嵐になって見ることもできずに彼らはそこから敗走したのです。パニックな状態になって敗走したのです。ですからこれが、この奇跡について神様は、ワマラメイタ、イズラメイタ、ワラキンナラハラマ。つまり、あなたがその投げたとき、砂利を投げたときに、それはあなたが投げたのではなくて、神様が投げたのです。これは人間がなさる技ではありません。このように聖なる原者、別の奇跡はシャックルカマルの奇跡があります。このように神の見業によってそれがあらわになったのです。つまり祈りがなかったにもかかわらず、このような奇跡が起きたのです。それは神の力なんです。見業によってあらわになったのです。そして他にも多くの奇跡があります。それは聖なる原者、サララサラムからなされたのであり、それには特別なお祈りがなかったのです。わずかな水が、その手をその水に置くことによって飲みきれないほど多くの水が湧き出たのです。人も家畜もその水から飲み続けたのです。そして減ることもありませんでしたが、ある時はわずかばかりのパンに手を置くだけで多くの人たちがそのパンを食したということになります。そして時折、わずかな、牛乳に唇を当てるだけでその牛乳が増えたり、そして水が飲めないような井戸の中にもわずかな唾液を入れて飲み水にできるようにしたり、そして敵対者に手を置くことによって良い人間とし、そして戦によって目が飛び出た人の目が元の位置に戻ったりだとか、このように聖なる原者はこのように神様の見業が発せられたのだ。アッラフマサリアラムデアラリマンカマサリタライブラヒマアラリブラヒマイナカハミドマジ。
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر